新型コロナウイルスによる肺炎で入院していることを先月29日に公表したフリーアナウンサーの赤江珠緒45について、所属事務所は30日、スポニチ本紙の取材に、引き続き発熱がある状況、と説明した。テレビ朝日、報道ステーション、スタッフである夫が先に発症し入院していたことから、当初は陰性の診断を受けた2歳の娘と自宅療養。発熱が続き再検査したところ肺炎を起こしており、24日未明に入院した。